どうも、特攻長です。というわけでですね、今回は、対戦動画撮影させていただきます。よろしくお願いいたします。で、今回ね、対戦させていただきますのが、ご紹介させていただきます。この方です。どうぞ。どうも皆さん、こんにちは、こんばんは。ラーメンマンチャンネルの、ズッ、ズッ、ズッ、ラーメンマンです。はい、ありがとうございます。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いいたします。というわけでですね、今回ラーメンマンさんとリモートで接続して対戦させていただこうと思います。よろしくお願いいたします。お願いします。はい。はい、でですね、ラーメンマンさんとちょっと会話をしまして、今回、脱ザシアンということでね、まあ世間では三振ザシアンがかなり猛威を振るっておりますけれども、我々はですね、ザシアンではなくて、それぞれの推しポケをメインに添えたデッキを作ろうということで、三振のミラーマッチをさせていただきます。ラーメンマンさんちょっと簡単に何を入れてるか教えてください。はい、まあ簡単に説明しますが、僕の推しポケのヌオーちゃん、今回は伝説の行動に収録されている気まぐれインパクトのこのトータイプのヌオーちゃんをね、用意して三振と組み合わせたデッキ組んできましたので、ぜひ対戦お願いします。はい、よろしくお願いいたします。あれですね、教え流すのヌオーじゃないんですね。はい、そうなんですよ。迷ったんですけどね、結局ちょっといろいろ回してこっちになりました。なるほど、わかりました。ありがとうございます。あれですね、それおつまみさんのイラストのやつですね、はい、確か。そうです ね、 ね、はい、そうだそうだ。じゃ あ、はい、まずはちょっと対戦の準備しましょうか。僕は今回この星ガリスのスリーブをある意味があって用意してきたんですけど。ある意味があって、何それ、どうしたの。チャンネル登録、星ガリス、欲張りすということで。なるほどね。でもあれなんですよ、私のチャンネルさ、まだあの対戦動画の再生率がそんな高くないんで。ああ、はい、はい。ね、そうです。さあ、僕も対戦動画初めてなんで、ちょっと楽しみですね。4つに分けて、よいしょ、はい。じゃあ、そうだな。左から 1,2,3,4 って番号を振って、そうだな。はい、2413でお願いします。はい、わかりました。2413ですね。はい。じゃあ私どうしましょう。はい。僕からは、じゃあ3142でお願いします。3142ですね。はい。よいしょ。できました。はい。はい。僕もできました。先行後攻何で決めましょうかね。どれにしようかな。見えやすいやつ、ダメカンダイスにしましょうか。あ、はい、わかりました。じゃあ、1、2、3だったら私。で、4、5、100だったら、ダーさんで。はい、わかりました。いきます。よいしょ。落ちたよ。おっとっとっと。よいしょ。はい、2、見えますかね。2ですね。はい。2ですね。見えます。よし。はい、じゃあ、後攻でいきます。はい、わかりました。はい。じゃあ、準備進めます。よいしょ。これ、手札見えんようにせんと怖い。そうですね、見えない、見えたらやばいですね。やばいですね。ついついカメラのところで構えそうになる。ああ、はい、そうそうそう。じゃあ、はい、改めまして対戦よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、というわけで、はい、お、三振。ミラーらしい感じでスタートした。ついに行きます。じゃあ僕先行ということで。はい、お願いします。いや、そっちは引きます。はい、はい、まず、クイックボール使います。クイックボール、はい。どうしようかな。トーエネルギートラッシュします。トーエネルギートラッシュ、ここですね。お、ウーパーちゃんを持ってきますね。おい、よいしょ。じゃあ手札から、はい、基本鋼エネルギーを前の三振に手張りします。はい、了解です。これで番を返します。はい、わかりました。じゃあ私ターンもらいます。お、やべえ、綺麗に事故ってる。お、どうしようかな。じゃあ、とりあえず、ミロカロス V、はい、場に出しときます。はい、で、オーロラエネルギーを三振に手張りします。はい、で、トラッシュは鋼エネルギーで。で、この状態で、マリー打ちます。お互いのプレイヤーは、自分の手札すべて裏にして切って、山札の一番下に戻す、です。はい。よいしょ。ここはもうカットなしでいきましょう。お、来た来た。いいね。なるほど。ちょっとやられたな。ちょっとやられた。よし、じゃあ、クロバット V、場に出します。はい、わかりました。で、はい、手札4枚なんで、プラス2枚引きます。はい、いいね、いいね、なんだけどな。おぉ。いいか。じゃあ、チート GX、場に出します。はい、魅惑のウィンク、手札見せてください。はい。お、ポケモンがいない。
はい、いません。事故ってんじゃん。事故ってますね。了解です。じゃあ、デデネジ X 場に出します。はい、で、手札4枚トラッシュします。デデチェンジで山札6枚引きます。で、おぉ、引かない。引かないね。どうしようかな。あ、じゃあ、とりあえずスタジアムシオンタウン出しときます。お、はい。はい。で、そうだな。じゃあ、めんどくさいことしとこう。フィオネ場に出します。あー、そうですね。はい。で、引き寄せの渦で、ウッパーを前に出してください。はい、で、このポケモンを山札の一番下に戻します。よいしょ。これはきついな。クロバットもデデンネも使っちゃったな。このターンは何もできないかな。くそ、惜しい。ターン返します。はい、わかりました。はい、じゃあ、1枚引きますね。はい。おー、どうしようかな。とりあえず、はい、ポケモン入れ替え使いますね。はい。入れ替えを使ってしまったと。どうしようかな。とりあえず、タックゴール使います。はい、さあ。タックチームのカード2枚持ってきますね。はい。三振とシロナ&カトレアを持ってきますね。はい、さあ。これを手札に加えてカットということで。前のアルセウス&ディアルガ&パルキアに黙々スモークをつけます。はい、さあ。ここで、手札4枚ですよね。4枚です。4枚どうしようかな。じゃあ、いやんー、マリーにしときますね。マリーで。ありがとうございます。あ、マジか。ありがとうございます。何引いた。エネルギーを引け。あ、やばいぞやばいぞ。やばい、水エネ到達できていない。困ったな。とりあえず後ろのウパーを無音に進化させますね。はい、さ、でどうしような。これ水エネないときついが、しかし、どうだ ?2 発耐えれるのか。オル、次、オルジェネ、そうだな。じゃあ、前のアルセウス&ディアルガパルキアに鋼エネルギーをつけて、ほいさ。これで番を返します。はい、わかりました。じゃあ、ターンもらいます。おぉ、めっちゃ、めっちゃダブルじゃん。どうしよっかな。とりあえず、やりたいこと先にやりますね。はい、どうぞ。メタルソーサー使います。はい。はい。で、トラッシュにある鋼エネルギーをクチートにつけます。はい。はい。で、横寄せ。エネルギー付け替えですね。おお、はい。はい。で、よいしょ。とりあえず、あるあるあるにつけときますと。あるあるある。はい。で、はい、ここで、サポケン使えるね。博士の研究使います。はい、わかりました、はい。で、博士の研究2枚ですね。超事故。で、何が起こる？ああ、そうか、そうか。あ、そうだ、シオンタウン使っていいですか？手札見してください。はい。おー、なるほど。はい、ここ3枚ですね。はい、了解です。ありがとうございます。はい。はい。はい、じゃあ、どうしようかな。そうだな。あれ？無王ってヒットポイント120でしたっけ？そうですね、120ですね。わかりました。じゃあ、どうしようかな。お？お？いや、でもちょっと待てよ。それは今やるべきではない気がするな。よし、じゃあとりあえず、口閉じ X に鋼エネルギー手張りしておきます。で、そうだよな。口閉じ X のデッキなのに相手がベンチ全然並ばんのだよな。ですよね。いいか。じゃあ、とりあえず、オルジェネ GX 打たせてください。はい、わかりました。はい。というわけで、GX 打ちましたと。で、ターン終了です。はい。はい、では、1枚引きますね。はい。よ。考えろよ。とりあえず、前の三振に水エネルギー手張りします。はい。これで、博士の研究使います。はい、さ。ここ2枚トラッシュですね。トラッシュして、はい、7枚ドロー入ります。1、2、3、4ですね。7枚引きますね。はい、OK です。よいしょ。さ、お、なるほど。ベンチに、ウパー置きますね。お、ウパー。よいしょ。で、そうだな。スタジアムを常盤の森に張り替えます。OK です。じゃあ、シオンタウントラッシュします。
最後に手札見なくてよかったですか。はい。あ、ちょっとそれはプレミですね。はい。そうですね。これは、時矢の森の効果使っておきます。これは、タックコール切りますね。タックコール。はい、わかりました。で、時矢の森で持ってきておこう。持ってきておこう。高エネルギーを持ってきておきますね。はい、よいしょ。で、これで、ウォルタージネス GX で、返しちゃいます。はい、わかりました。じゃあ、ターンもらいます。これでお互いバーサーカーモードですね。そうですね。どうしようかな。今手札何枚ですか？今手札5枚です。5枚か。どうしてやろうかな。じゃあ、クイックボール打ちます。はい。で、はい、ヌメラ捨てます。お、ヌメラヌメラの、あの説明はまたバトル終わってからします。あ、わかりました。はいはい。はい、ミミッキュ手札に加えます。お、はい、わかりました。で、ちょっとまだ見るんで、デッキこのまま置いときますね。はい、わかりました。で、ミミッキュを場に出します。はい。出してよかったかな？どうしたらいいかな？出さない方がよかったかな？まあいいか。で、時矢の森使わせてください。はい、どうぞ。はい。で、クチート GX をトラッシュします。手札に持ってくるのが、フェアリーですね。おー。よいしょ。なるほど。はい。いやー、どうしようかな。これ悩むなこれ悩むな。シオンタウンで張り替えます。あ、はい、わかりました。はい。で、フェアリーエネルギーをミミッキュに張ります。で、あと何かやらないといけないことあるかな。ありますね。エネルギー付け替え。で、口と GX のハーネエネルギーをあるあるに張ります。はい。はいで、ここでマリーさん使います。で、私は私らが V1 枚だけですね。あ、そうだ、手札見せなくてよかったな。ミスった。あ、見えてる。よいしょ。おー、なるほど。わっと、うん、ミスったかな？お。ミスった気がする。よし、いいか。オッケー、殴っとこう。アルティメットレイ150ダメージプラス30で180ですね。そうですね。じゃあ180受けますね。で、基本エネルギーを3枚までポケモンに付けます、はい。よいしょ。とりあえずちょっと山札のシャッフルを先にお願いします。はい。オッケーです。で、さっき拾ってきたエネルギーをミロカロス V に水エネ貼って、はい、プチートに鋼貼って、はいもう一つは、どっちにしようかな、はい、ミミッキュに貼っとこうかな。はい。はい、わかりました。はい。で、ターンエンドです。はい。では、1枚引きますね。はい。いいよ。あー、なるほど。ヌオちゃんに、鋼エネルギーを手張りしますね。かわいい。手張り。はい。で、どうしようかな。後ろのウパーをヌオに進化しますね。かわいい。シオンタウンの効果使わせてください。はい。手札見せます。よいしょ。はい。おー、なるほど。そうさ。はい、はい、はい。はい、ありがとうございます。はい。どうしようかな。シオンタウンがちょっと怖いんだけどな。割ります。格闘道場に張り替えます。はい、わ、はい、かりました。これで手札からデデネ GX でデデチェンジ使いますね。はい。手札1枚、エール弾の下っ端をトラッシュします。はい、普通の釣り竿を使います。普通の釣り竿、はい、そうですね。等エネルギー2枚だけを山に返しますね。はい。で、まだ山差あります。はい、わかりました。クイックボール使います。クイックボール、ターボパッチ切りますね。はい。で、あ、ちょうどいた。クロバット V 持ってきます。ほいさ。まだ山差あります。はいさ。今、クロバット V 手札に加えました。で、もう一個クイックボール使いますね。はい、おー、はい。エネルギー転送切ります。はい。で、山札から、フィオネ、引き寄せの渦持っていきます。おお、来ましたね、フィオネ。やっぱ入れるよね。入れます。強いですね、こいつは。強い。で、フィオネを、このままベンチに出しますね。はい。で、ここで、一回カットお願いします。はい、わかりました。で、手札にあるクロバット V をベンチに置いて、ナイトアセットを使いますね。これめっちゃ反射してます。大丈夫ですよ。大丈夫ですか？で、これで、今手札1枚なので、はい、5枚ドローですかね。困ったな。
でもサポケンはまだ使ってないんですよね、今。このターン使ってないですね。使ってないですよね。レデンネとクロワットしただけでちょっと困ったな。いやー、どうしよう。いや、ここで、じゃあフィオネ、引き寄せの渦使いますね。はい、さあ。じゃあ、相手のバトルポケモン、1枚。はい。誰にしようかな。よし、じゃあ、デデネ GX 前に出しましょう。はい、わかりました。じゃあ、フィオネは、引き寄せの渦の効果で山札の下に戻りますね。はい、戻りましょう。じゃあ、技使いますね。はい、来い。じゃあ、アルティメットレイ150プラス、はい、オルタージェネシス GX で30で180ダメージお願いします。はい、ありがとうございます。じゃあ、デデネ GX 倒されます。では、まず、アルティメットレイの効果。はい、山札にある基本エネルギーを3枚まで自分のポケモンにつけさせていただきますね。はい。じゃあ、ここ3枚持ってきまして、ヌオちゃん、ヌオちゃん、よいしょ、はい。と、水エネルギー、ここつけて、2枚ずつ装備しますね、はい、これで。よし。はい。わかりました。デデンネを気絶させたので、3枚。再度。3枚いただきますね。はい、わかりました。はい、でこれでバンを返します。はい、わかりました。私はミミッキをバトル場に出します。ターンもらいます。はい、よし。何かやり残してることはないかなって、今のタイミングで言うってことは大体やることが決まってるってことですよね。はい、というわけでじゃあメイさん使わせてもらいます。はい、わかりました。前のターンに私のポケモンが気絶しているので使うことができますと。で、山札からポケモントレーナーズ基本エネルギー1枚ずつ手札に加えます。ヌオーって最大ダメージいくつ出せるんですか？最大は180ですね。オルタージネシス込みで、そうですね、210出ますね。お、なるほど、わかりました。じゃあジャイアントボムとフィオネを手札に加えます。はい、わかりました。なるほど。はい、で、よいしょ。ミミッキュに、じゃあ、爆弾を持たせます。はい。はい。いや、でもな、ここでな、そうだな、一本釣りされたら終わるよな。よし、仕方がない。というわけで、じゃあ、ミミッキュのマネッコ使わせていただきます、はい。はい。で、アルティメットレイをマネッコします。はい、はい。で、150プラス30なんで、180かける2、360かな。はい、ということで、気絶ですね。はい。というわけで、じゃあ、サイド4枚トラッシュに行きますね。はい、そうです。モクモクスモークの効果が発動して、はい、トラッシュということでお願いします。OK です。じゃあ、サイドに行くのは、クチート。こんな感じでした。くそー。はい、わかりました。はい。で、ターンを終わります。はい、じゃあちょっとどうしようかな。どうしましょうかね。じゃあこのヌオちゃんを前に出しますね、はい、よいしょよいしょ。じゃあちょっとよいしょ。はい、では1枚引きますね。はいはい。トップでボスの指令を引いてしまったので OK です。これで、クロバット V をお願いします、はい。よかった、クチートは生き残った。そこはちょっと、ちゃんと。で、手札から基本水エネルギーを手張りしますね。はい、で、これで、技使います。ヌオの気まぐれインパクト180プラス、はい、オルタージェネシス込み30、そして格闘道場でプラス10されて、220で弱点ですね。気絶ということで。今サイドって何枚でしたっけ？3枚なんですよね。そうです、3枚です。そうですよね、そうだ。はい、ミミッキュ前に出しときゃよかったんだな、1個前でな。そうですね。ということで、クロマット V 気絶で3枚僕がいただいて、はい、対戦終了ですね。そうですね。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。いやー、ターン足りなかったな。
そうですね、うん、もう本当にもうあと一旦あれば何でもできた気がするな。間違いないです、うん、もうちょっとなんか妨害とかされてたらちょっと僕厳しかったかもしれないですね。そうですね、今回何が良くなかったかな、一旦確実に私が遅れてる気がするんだよな。あれ、アルティメットレイをとりあえず打ったターンあるじゃないですか、はい、あー、ありましたね、はい、ありましたよね。なんでそう、私のデッキはあのプチと GX ってメインのアタッカーじゃなくって完全に相手のコントロールなんですよ、はい、あー、なるほど。そうなんで相手にベンチに出させるからの殴るでびっくりボックス、あー、びっくりボックスですね。そう、びっくりボックスでもう一回倒すと、あー、なるほど、したかったんですけどね。ラーさんのデッキってどんなデッキですか？もう完全にそうなんです、ヌオーで殴るパワータイプっていう感じが。そうです。なんであのまあ基本的にはやっぱまずオルタージェネシスを早めに打って、はい、まあ、ボスとか、はい、フィオンですね、引き寄せの渦フィオネで、そうですね、はい、引き寄せの渦使った時にデデンネを前に出していただいたのがすごくありがたかったんですよね。多分そう、あの時にミミッキュ切っときゃよかったんですよ。それでまあとりあえずサイドが、オルジェネ込みで3枚取れるっていうのを倒してこの気まぐれインパクトの発動条件を満たさないといけないんですよね。そうですね。っていう戦い方ですね。ですね、気まぐれインパクトのサイドの枚数ちゃんと認識しとってよかったな。そうですね、こう6、4になら失敗なんで。確かに、そっちのデッキってアタッカーはあれですか、ヌオーだけですか？そうです、ヌオーと三振のみですね。おお、なるほど、やっぱそれぐらいどっかにした方がええんかな、はい、うちはもう思い切って、はい、そうそうそう、あの私の場合トーナメントも意識したあの三振ミラーだったんですよ。はいはいはい、そう、はい、でここら辺かな、ミロカロス V が入ってるのはこれはもう炎メタで、でミミッキュは あの相手の三振を狩るためみたいな、あともうヌメラは完全に役割がないかもしれない。そう、まあ、ちょっと一旦目もし先行取っちゃった時に面白いかなと思って1枚入れたんですけど。そうですね、面白いですね。うん、そう、一旦目にヌメラ出てきたらめっちゃ面白くない？いや、めっちゃ困りますよ。ね、そうそう、めちゃくちゃ困ります。先行取らされた時に高一のオルジェネをうまく回避できるし、とりあえずこいつをどうにかするために一回殴ってくれるか、もしくはなんかしてくれるはずじゃないですか。で、ミミッキュで動かすためにあのメイも一緒に入ってるみたいな、ミミッキュ入れたりとかメイ入れたりとかっていうのは多分普通の三振ザシアンでは起こりえないかなと思って。そうですね、普通はあんまり考えないですね。ですよね。そうなんでこっちは倒される前提で一回動くんで、その倒されるっていうのを無王の気まぐれインパクトの能力も含めてもうちょっと考えれたらよかったかもしれない。あー、うん、なるほど。そう、あそこはちょっとプレミだったな。あとあれ、タッグコールって使い心地どうですか？はい、タッグコールはすごい枚数迷ってて、最初1枚でよくいいかなと思ってたんですけど、はい、やっぱなんだかんだちょっと圧縮したりとかコストに使えたりするのがちょっと大きいかなと思って2枚採用してます。あー、なるほど。なんか結局僕のこの今回のデッキの場合この3色エネルギーが入ってるんですよ。はいはいはい。なんでもう時輪でエネルギー持ってきたりとか、この一応レインボーブラシが入ってるんですよ。はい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 。なんでまあちょっと水鋼とは相性悪いんですけど、このヌオちゃんは。ですけどどうにか遠エネがつくように工夫してありますね。なるほどね。確かに何今回ヌオで来るって聞いた時点で絶対に押し流すだと思ってたんで、はい、これギリギリまで僕押し流すの方で組んでたんですよね。はいはいはい。ただやっぱどうしてもなんかその水バレットっぽくなっちゃって、うんうんうん、なんかミュウミュウ使ったカメポチャとかカメックス GX っていう形になっちゃって、やっぱヌオーちゃんを攻撃するっていうところがあんまりなくて、攻撃させてみたかったんですよ僕。特にこっちのこの伝説の行動のをちょっと使ってみたくて。ああ、そうね、確かに。そうなんです。出た瞬間から言ってたもんね。そうなんですよ、使ってみたいなって。おー、すごいすごい、なるほどね。そっか、私の場合多分あれですね、そのクチートを使ってるっていうのもあって、あのポケモンのサーチにクイックとプレシャス使ってるっていうのは、あー、うん、なるほど、まあ、
前時代的ですけど、まだ残ってるところかなって感じですね。そうですね。そういう意味では、あれですよね。もう完全にクイックボールと、進化のお香って入ってます？進化のお香は確か1枚ピンで入ってますね、1枚だけ。じゃあ、どっちかというとポケモン通信の方を使っている感じですか？そうです。主にポケモン通信っていうイメージでやってますね。なんかさ、あれですよね。あの、はい、三振ザシアンからザシアン抜いて、押しポケ入れるっていうだけで構築こんなに変わるって思いますよ。いや、間違いない。そうそう。めちゃくちゃ迷いました。というわけで、今回はですね、三振ザシアンからザシアンを抜いて、押しポケを入れたらどうなるかっていう検証で二人で、三振のミラ対戦させていただきました。この対戦が面白かったよっていう人は、高評価とか、コメントとかいただけましたら、この動画がすごく盛り上がれば、次回とかもちょっと撮っていこうと思いますので、ぜひともよろしくお願いいたします。はい。と、あとはあれですね、はい、ラーメンマンさんのチャンネルの、リンクとかもね、下の概要欄の方に貼っておきますんで、ぜひとも見てみてください。というわけで、今回の対戦は、私、特攻長と、はい、ラーメンマンでした。ズール、ズール、ズール。では、また。ありがとうね。ありがとうございます。